こんにちは、池田しおりです。こんにちは、渡辺です。はい、今日は崩れにくいお団子アレンジ紹介していきます。はい、今日はお客様から多数ちょっとリクエストにいただいていた、まあ、1日きっちりキープができるようなヘアアレンジっていうことで、うん、今日はお団子系をお団子ヘアを紹介していきたいと思うんですけど、うん、まあ、結構まあ1日というか夕方になったらこう襟足がたるんできたとか、うん、まあ、そういうのもあるかなと思うので、今日はまあ1日きっちりキープできるような方法をご紹介していきたいと思いますので、よかったら参考にしてみてください。はい、完璧やね。はい、はい、ではそれでは動画スタート。今日はオイルを4滴出します。オイルを髪全体にしっかりなじませます。ヘアブラシで溶かします。耳ラインで上下に分けます。上の髪の毛を耳ラインの位置で一つに結びます。上の髪の毛をダッカールで留めておいて、下の髪の毛をさっき結んだすぐ下のあたりでゴムで結びます。2つに分けることによって襟足の部分がたるみづらくなります。2つの髪の毛を一緒に持って三つ編みしていきます。毛先を横に持ってきて、最後お団子にして結びます。崩れにくいように髪の毛全体にスプレーを振っていきます。軽く毛羽立ちを抑えます。頭の形をきれいに見せるためにトップの部分少しだけ高さを出します。三つ編み部分を半時計回りに巻きつけていきます。毛先の部分はしっかり中にしまい込みます。三つ編み部分と根元の部分をピンで挟んで、上からピンを刺していきます。左側の部分も三つ編みと根元をしっかりピンで挟んで刺していきます。はい、こんな感じで仕上がりました。今日のポイントは、まず髪の毛をちょっと上下に最初に分けて結んだと思うんですけど、そうすることによって襟足がたるまずに結構ギュッと結んでくれるので、うんうんうん、そこは結構ポイントかなと思います。あとピン留めなんですけど、ピン留めの時にしっかり根元と髪の毛の根元と三つ編みをした表面の部分をピンでこうバシッと留めてあげると本当に取れないので、うん、そこが結構まあ難しいところではあるんですけど、もうコツをつかめば完璧にできるので、まあ、ちょっと練習は必要かもしれないんですけど、うんうん、やってみてください。はい、あと、今日は結構きっちり系のスタイルで、あんまり崩さずにもうカチッとしたスタイルで作っていったんですけど、もっとこう崩したりしたらルーズに、あと華やかにも見えると思いますので、ちょっとまあ使い分けて2パターンやってもらえたらなと思います。はい。では、また次回の動画で会いましょう。さよなら。